あ、OK。美味しそうじゃなくて美味しいんです。就是真的好吃。我一直在咽口水。紫色好好看哦，吃完了能带走吗？会掉。这是龙虾还是大虾？龙虾吧。これ伊勢海老ですか？伊勢伊勢。玉氏虾，这边的特产。美味しい。はい。いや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 。はいどうぞ。こういう時演者っていいなって思うんだよね。我这鱼肉好。はいこれはいはい。玉氏虾就是在日本国内也最有名的品牌虾。味噌は味噌。耶！いただきます。どうぞどうぞ。あ美味しい。哎，紫色那边管你还哦，正好分到我就是擦这个。干净冲洗。我的吗？真的是。你が。ごめんなさい。本当にさ。我的吗？谢谢。ビビ優しい。これは美味しいでしょ。いただきます。美味しい。あ、美味しい。很好吃，很好，特别好吃。谢谢。美味しかった。書いてありがとうございます。はい、オッケー。ありがとうございます。仲良し。写真を。危ないよ危ないよ。你们两个坐。好玩的海标的。哦，海带，海带，加海带。哦哦，可以吃。哦，好吃。好吃。香，香。有点黏，表面有点黏黏的。哎，你明天又拉肚子。再丢回去。对讲机。对，叫做西瓜。西吧。外面有点冷啊。高冷门。我先穿好，秋裤穿好了吗？穿了。もういいですか。どうぞ。城下町の入り口でございます。袋子，不是。上面要选红色。我的是緑。うん。次さ、青か。青もいいね。ひげが入ってる。ひげがそう思ったらその子は忍者。わ、忍者かっこいいね。かっこいい。気持ち悪い。気持ち悪い。後ろ向いてると分かんないじゃん。壁長いから。ずっと後ろで、後ろ歩いて。言葉にはしない。小心，你家东西会被我偷。你表演穿墙术。そういや、かっこいい。砰！はいはいはい。甲冑甲冑。ちょっと
でちっちゃい。这个袜子掏洞吗？桃洞。掏洞，掏一条缝。入ったちょっとちっちゃい。いけるあちょああギリギリ。次7しかないからもうそれ履いて。足ちっちゃくなれ。OK。感觉怎么样？脚脚有点鼓，是有点奇怪的。因为它下面有袜子的。我袜子没脱。嗯，にやらないとした脱いだら寒いんでこういうふうにギューって那你就塞不进去的话要。对对对。大丈夫。我看不下。回眸回眸，看个镜头。这个很养眼。养眼。街中をこう飛ぶんですよね。上面可愛い。上面。对啊，好可爱。原来的日本人推的。好像灯笼。你穿那个，然后戴那个帽子，看。ロシア帰りの。ロシア帰りの。いいバランスですね、4人ね。そうですね。すごいいいバランおかス。げさまで。いや次さ美味しいな。俺本当は女装したかったんだよな。什么？好硬啊！好硬。就凭你这样是无法打倒我的。我已经是殿上的人了。真的是铁做的。哈哈哦。哈哈哈。怎么这么傻？笑死了。バカ。バカじゃない。やっぱダサいよね。看不像人。ちょっと抜けてる。違うぞおっぱいが。いいね。いいよいいよそれ。おっぱい違うけどいいね。おっぱい違う。はい、オッケー。姐妹花耶！也是啊，没有对比就没有伤害。疯狼 CP。你是什么昆虫？カブトムシ。怖かった怖かった。哎呦！我要跳起二人转了。回眸。回眸。呀。本当はゲイなんだろ。じゃあなんでですか。正直にいやいや。もうちょっと。戦わなければなりませんね。もうちょっと前じゃん。